どうも、今回は広々とした3デッキのある物件を見ていきましょう。最寄り駅は江戸川橋駅徒歩7分の 4LDK です。まずはキッチン、とっても設備が充実しています。めったについていないディスポーザーがあり、食洗機は大容量タイプのもの。4口のガスコンロもあり、オーブンまでついています。洗面台は2つ設置されています。スペースは広々と使えそうです。お風呂は追い焚きの浴室乾燥機付き。バスタブは広いのでゆっくりできそうです。続いてリビングダイニング。窓が大きくて明るいお部屋です。暖炉があって全体的に洋風な印象です。リビングからは3デッキに移動できてお庭にもつながっています。3デッキはバーベキューにもプールにも十分すぎる大きさで楽しみ方はいっぱいです。お問い合わせお待ちしております。